はい、おはようございます。栃木の竹石農場です。これがね、竹石農場のアトラスですね。普通トラックに入っている、スタッドレスタイヤです。で、ブリヂストンの多分、見えないと思うんですけどね、ブリヂストンの、ブリザックです。ブリザックの、W9655 ですか、W9665 というタイヤです。かなり古いタイヤですね。でサイズの方が、どうだ、21560 5.5 15.5 だ、だから 15.5 の5インチの21560タイヤということになります。15.5 ってのもね、いやらしい、サイズだよね。だからこれを履くときはもう選択肢がほぼありません。もう1種類しかなかったんでね、このタイヤにしました。多分ね、4本で10万ぐらいするんですよ。で、製造年月日ですね。製造年月日いきましょう。もうちょい上向けた方がいいのかな。もうちょいこっち振ろうか。よし。はい、ちょっと 見にくいんですけど、製造年月日が4704と書いてあります。04年の47種っていうことですね。ですから今から今年が23年ですから19年前です。で、19年履いててもまだひび入ってきません。もう一回ね、全体映しますね。よいしょ。はい。これね、ダンロップがダメだとか、BS がいいよとかっていう、そういう動画じゃないんでね、ちょっと見てる方、ダンロップ反応の人はね、申し訳ないんですが、そういう意味ではなくて、20年近く入ってもタイヤとしては役に立っているということだよね。ただね、人によってはね、もうスタッドレスとしては使えないよっていう、ね、コメントを入れてくれる方もいらっしゃるんですが、自分もね、この車雪道走るつもりはありません。万が一スタックした時にね、こんなでかい車、普通の車じゃ引っ張れないんでね、まずこの車は雪道は走りません。ただ単に車検用です。ただね、パートタイム4区なんで、例えば雪がね、20センチ、30センチ、まあ積もることないと思うけど、積もったら、この車が一番悪波走破能力は高いのかなと。まあ、うちの K ワークスがフルタイム4区なんで、雪降ったら多分、アルトワークスの方で、アルトワークスじゃない、K ワークスの方で、動くのかなと思います。ただ基本ね、やはり栃木県の上三川地区、まあ、宇都宮近郊なんですけど、普通は雪降りません。そういう地域なんで、雪降ると必ずね、何台か落っこちてます滑っちゃってね、そういう地域なんで、まあ雪道は走らないのが一番ベストだよね。で、自分はもう通勤はないんで、基本雪が降ったら走らないことを前提にしてます。ただね、やはりじゃあ雪道絶対走らないかっていうとね、救急のようで走らなくてはいけないってこともあるので、まあアトラスとKワークス、それとアクティバン、ハスラー、4台ありますが、全部スタッドレスは入ってます。で、嫁にもね、もうここはめったに降らないんだから、もう雪降ったら乗るなというふうには言ってありますけどね、まあとりあえずスタッドレス入れてるのは緊急のためだよね緊急で、どうしてもね、
例えばね、どこか具合悪くなって病院に行かなくちゃならないとかね、そういう時はね、もう運転ね、自分の車で行くのが一番早いんでね、救急車呼んでもなかなか今受け入れてもらえないんで、うん、まあ自分の車でね、かかりつけの病院に行くのが一番ベストなんで、まあ、4台ある車全部スタッドレス入ってますが、まあ基本雪道は走らないっていうのが一番安全だよね。はい、そういうことでね、ちょっと話脱線しちゃいましたが、もう20年、あと1年でね、来年で20年になる、BS のブリザックです。で、全然ね、こう見た感じはひび入ってないんだよね、割れ入ってないんだよね。でもこれをね、40年も50年もいくらなんでもね、持たないんで、まあ1回ぐらいは交換しなくてはいけないのかななんて思うんですけどね。このタイヤは姪っ子のね、付き合っている人がなんか、BS の身分の方かな、営業所、にいるっていうことでね、安く入るよっていうんでね、トラックの型番だけ言って、あとはお店にお任せっていう感じでね、入れ替えたんですが、4本で、10万ぐらいしました。1本2万5000円です。ちょっとって感じですけどね、まあしょうがないよね。はい、そういうことでね、スタッドレスタイヤ、結構長持ちしますよという動画でした。はい、お付き合いありがとうございました。